じいさんお散歩行きましょうね。はい、お散歩徘徊じゃないよ。ウォーキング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 。湯船に使った気持ち湯船で作った温泉卵美味しいよ。みんな元元気発熱。気雑耳明るい高齢者か。おじいちゃんじゃー。お前ちゃんだよ。じいさんよ、今日はどうしたんだい？アマゾンさんからね、でっかい荷物が届いたんじゃよ。あらー、でっかいねー。一体何が入ってるんだいっていうか、何を買ったんだい、じいさんよ。それは開けてからのお楽しみじゃよ。何が出るかな。開けてからのお楽しみだねー。はい、最初の一品目じゃこちら DJI-OM4 っていうやつじゃね。なんだろうね、これね。 iPhone につけるやつやよ。続いてね、ザ・ワフ違いだな、セットだね、ミニチュアだね。よいしょっと。続いてこちらも同じくザ・ワフ押し入れセットじゃね。さっきの違いだなセットと組み合わせでできるようじゃよ。よいしょ。最後にね、今日は贅沢お寿司の日セットっていうやつ、ミニチュアだね。こちらも美味しそうなお寿司だね。じいさんね、ミニチュア多いね。そうじゃろ。でもね、最初の DJI-OM4 のがね高かったんじゃよ。あら、そうなのかい。まあ、こうやって並べるとね、すごい壮観だよね。そうだね、これだけでもなんか十分眺めて十分な感じだけども、とりあえず開けてみようね、ばあさん。そうですね、開けてみましょうね。はい、じゃあまずはこちらやね。はい、じゃあ DJI-OM4 だね。開け、ビニール取り。ビニールを取ったら箱が開いたよ。ほら、開いたけど、説明書裏にあるね。なるほど、こうやって図解に入れて、で、これなんか薄い箱に取ったら、あら、こんな出てきたよ。これが多分本体じゃね。そのようだね、なんか聞いてみた。あら、なんかこれは出てきた。なんじゃ、今度はなんじゃ。なんじゃろこれ。いや開いた。これなんじゃろね、ばあさん。プロペラみたいだね。これはね、USB ケーブルかな、充電かな。これさっき取った薄い箱のようじゃけども、なんか入ってるようじゃね。ズタ袋のようじゃね。あら、これで入るのかな、本体が。なんだ、ストラップか紐かな。そうじゃね。これはなんだろう、ピップ駅番みたいな。だから、あれか、スマホの裏につけるやつ。これがね、説明書みたいだね。世界各国いろんな国の言葉が書いてるようだね。なるほどね。早速ね、これが本体を触ってみることにしたけど、どうやってやるんじゃ、これ。なんかこれはなんかついてるけど、いろいろついてるけど、なんじゃろこれ。やっぱこうやって片手でいろいろ操作ができるってやつじゃね。なるほど。そうか、こうやってね、拡大縮小だったりいろいろできる。ね、早速こうやって広げるんじゃね。なんだこれ、うねうねしてるね、これね。あらら、うね。おや、なんかクリップさっきついたのがなんかあったんだけども、くっついた。磁石でくっつくんだね。なるほどね。でもこのうねは相変わらずだね。どうするんじゃ、これで。スマホにこう挟んで、くっついた。なるほどね。で、スイッチオンで、なるほど。動いた。動いたぞ。ばあさん。動いたね。これもしかしてこれを押すと、横になった。縦にも横にもボタン一つでなるんだね。そのようじゃね。こうやって、これでこのまま、なるほど、取るんだね。そうか、なるほど。こうやってパンして取れるってことじゃね。なるほどね。ただちょっとブレだけどもね、まだ、角度を変えて、ね、取ってみたけども、やっぱりブレじゃね。ちょっとね、使い方慣れてないからね。もうおじいちゃんはちょっと噛み倒しじゃねえね。
なるほど。こうしてみるとわかるね。被写体にちゃんと映すようにちゃんと自動的に動いてくれるっていうね。なるほど。どんな持ち方でもちゃんとね。なるほど。これは大したもんじゃのうな、ばあさん。いいですね。それじゃあね、次は和室のミニチュアセットじゃね。はい、袋を開き何が出るかなってたくさんなんか出てきたよね。いっぱい出てきたね、これ。まさよ。あら、これはうんざりするほどのたくさんだけど、作るしかないね。そうじゃね、組み立てよう。はい、じゃんじゃん、じゃかじゃんと、組み立ての歌。一生懸命、和室を組み立てるだよ。なんでもない、これもないと、ガチャガチャと、これもないと、ちゃちゃがやりながらもなんとかね、やったね、やっと、完成そうだね。やっとね、形が決まって、やっとしまったね。いけたね。はい、完成じゃ。できたの、おばあさんの。そうですね、できましたね。組み立てできましたね。まるでね、新しい新居みたいな新鮮な感じだね。そうじゃのう。わしらの新しい住みかみたいじゃのう。それじゃあね、詳しく紹介しましょうね。どうだい、なんていうことでしょう。六畳一間のこの新鮮な感じ。障子もついて、違い玉もついて、ちょっと隙間が見えるのはご愛嬌だけどね。掛け軸もあるね。ほら、見てみ。ほら、障子が開くよ。ほんとだね。こんにちはだ。どうですか、これは。素晴らしいの、これはね。はい、だけどちょっと寂しいから、ちょっとね、小物をつけてみたよ。ほら、どうじゃおばあさん。素敵ね。どうじゃおばあさん、将棋一局やるかい？私は将棋できないからね、わからないだよ。そうか。でもすごいね、これはね、違い棚にいろんなの乗っけてっちゃって、まるで生活感バッチリじゃね。壺もあるじゃね。招き猫も。どうじゃ、すごいだろ、これね。まるで住んでるみたいじゃ、わしがね。ほんとだね。いやーね、組み立て疲れたの、おばあさんね。ほんとそうだね。さてね、もう寝ようかね。いや、じいさん一つ忘れてないかい。これがあった。今日、贅沢なお寿司の日。これを組み立てましょうね。組み立てじゃ。おい、中の人、また、中開けてくれ。はい、開封。開けてみたらびっくり。いっぱい部品が。なんじゃこれいっぱい。さっきの式のより、なんかいっぱいあるし、背景もあるし。すごいの。すごいですね。これも、この勢いでね、いっぱいね、組み立てよう。おき。ビールもお酒も飲み物も置いて、お寿司のネタをね、細かいから。細かいね。ピンセットで、さすがにピンセットで置くだね。そうで、なんかお寿司も終わって、今度はいっぱい、なんだこれは豪華な、美味しそうな料理が、出来上がり。そう言ってるうちに出来上がっちゃったね。ビールも美味しそうじゃね。ほんとだね。ペットボトルのお茶もリアルだね。じいちゃんお酒飲みすぎないでね。そうだね。ばあさんもお寿司とかね、食べ過ぎに注意じゃよ。そうですね。しばらくこうしてね、過ごしたいですね、じいさんね。そうじゃのね、もうこうずっといたら一日どころかずっといてもいいよね。ほんとだね。そうそう、こっちのこたつのお部屋もね、いい感じになったよね。ちょっとね、こういうところで映したんじゃよね、場所をね。でもこれもこれでね、ライトついてるからいい感じだよね。ほんとそうだよね。こんな感じでね、これからね、わしらのフィギュアのね、
動画の配信をやるつもりだよ。第1スタジオ、第2スタジオって感じじゃね。ほんとそうだね。よろしくお願いします。よろしくお願いします。どんなネタをやるか楽しみじゃよ。それでは歌っていただきましょう。おじいちゃんとおばあちゃんで年金受給者入屋敷。コロナのせいでうちでおとなしくしてるだよ。熱燗の果ては愛媛が一番じゃの。こたつに入ってぬくぬくするだよ。こたつに入ってぬくぬく。こたつに入ってぬくぬく。外は寒くて出る気がしない。今すぎると。チャンネル登録よろしくじゃ。よろしくお願いしますね。